都道県激怒。玄武神話。かつて死生獣の一角を担う強靭な鎧の神獣がいた。玄武神話。一刀両断。ぶった切。都道県激怒。激怒重犯。絶対走行の体験が北方より大いなる一撃を叩き込む。玄武神話。玄武神話。一刀両断。ぶった切。都道県激怒。激怒重犯。絶対走行の体験が北方より大いなる一撃を叩き込む。玄武神話。玄武神話。一刀両断。都道県激怒。弱点と土豆の木。とある少年がふと手に入れたお豆が巨大な木となる不思議な話。弱点と土豆の木。一刀両断。ぶった切。都道県激怒。激怒重犯。絶対走行の体験が北方より大いなる一撃を叩き込む。弱点と土豆の木。弱点と土豆の木。一刀両断。ぶった切。都道県激怒。激怒重犯。絶対走行の体験が北方より大いなる一撃を叩き込む。弱点と土豆の木。弱点と土豆の木。一刀両断。都